すべては夢。どうしてここへ来たの？風に乗って迷ったのね。ここはあなたの来るところじゃないわ。早く逃げなさい。なるべく遠くにね。カササギ、夢を見たんだ。目覚めた黒つぐみは俺にそう話し出した。夢で鳥になって飛んで、雲の上の城で飯いた少女に会ったんだ。綺麗な歌声が懐かしくて苦しくなって、でもその人はここにいてはダメだと言うんだ。奴はそう続けた。それで帰るなら、黒つぐみ、お前はガキだ。それより無遊病の旅、背負って帰る俺の身にもなれよ。たまにはおとなしくベッドで起きてくれ。俺をカササギと名付けたのは、鳥使いというコソ泥だった。物心ついた頃に、俺は鳥使いに拾われた。ゴミの中から。親の顔なんて知らない。
取り使いが食わせてくれた。教えられるままに、盗めるものは何でも盗んだ。取り使いが望めば、人の命だって盗んだ。黒つぐみが来た日のことは、今でも覚えてる。取り使いの麻袋の中、泥まみれで震え、ひどい肺炎で、胃には吐くものさえなかった。空から落ちてくる、針のような雨を何日も見つめながら、奴はきっと、死を待つしかなかったはずだ。その日から俺たちは、同じねぐらで暮らし、俺はここでしのいでゆくためのすべてを教えた。取り使いに逆らわなければ、生きてはいける。余計なことは考えるな。そう、何度も言った。ある日、黒つぐみは夜更けにさまようようになり、その度俺は生き倒れた奴を抱き起こして帰った。暗がりの中、迷い子が手探りで親を探してるような、放っておけない何かがあった。取り使いが恐れるもの、それはドロテアだ。雲の上の城に住まう魔女ドロテアは、その術で世界を司り、誰もがドロテアに貸し付いた。取り使いでさえも。俺たちは、かつて神が作りたもうものを、あたり構わず盗む。華やぎ、きらめく宝石は、ドロテアを沈めるための供物だ。ここは終わった世界。神は、もういない。城へ行きたいんだ、と、黒つぐみは言った。バカを言うでない、と取り使いが言った。やつは城に行くだろう。城の一番高い塔へ、ドロテアが愛するさよ泣きのもとへ。俺には止められない。それは宿命のように分かった。ドロテアは、しもべの子に一つだけ術を与える。黒つぐみはナイフを授かった。まがまがしいその歯は、鋼の甲冑さえ切り落とす。柔らかい、果肉のように。俺は、夢を渡る術を授かった。夢は部屋と通路のようなもので、通路は交差し、絡み合いながら別の部屋につながる。酒場で酔いつぶれた男の夢へ侵入し、そこから漁師の夢へと跳躍し、館に降り立つ。内側からやすやすと鍵を解く俺に、盗めないものなど何もない。ある夜、俺は取り使いの夢から、ドロテアの夢へ侵入した。バレたら犬の餌だ。そんなヘマなどしないが。たどり着いた先は、巨大なビブリオテカだった。一体何万冊あるのか、見当もつかない。
ここで夜が明ける前に見つけなければならない書がある。その書の存在は取り扱いに聞いたことがあった。世界の書、そいつには世界の断りが記され、この世界は書に綴られたままに運行するなんてことはない。ドロテアの落書き帳だ。夢から帰還した朝、黒つぐみは旅立った。もう戻らない、奴の背中がそう言って。悪く思うな。取り扱いには逆らえねえよ。陳腐な俺の捨て台詞に黒つぐみが悲しそうに笑う。黒つぐみを追え、取り扱いはそう言った。城でナイフを拾い、雨の街の果てで奴を待ち伏せた。ナイフを捨てて逃げ切れる世界じゃないぜ、黒つぐみ。翼が折れた鳥は空から落ちる。お前は生まれる世界を間違ったんだ。俺もな。その時、
平時の鐘が鳴った。時が来たんだ。黒つぐみ、さよならだ。さよ泣きを盗まれたドロテアは怒り狂った。悪いね、取り扱い。あんたも楽じゃない。幸か不幸か、俺はまだ生きてる。どういうわけか、ドロテアは俺を許した。きっと、命を大切にしたくなったんだろう。名もなき世界に降る雨のことを思う。暖かい雨が上がれば空に虹が浮かぶはずだ。海風は静かに流れ、夕暮れの日は優しい。そこには魔法も奇跡もない。生まれたばかりの世界で目を覚ました二人はやがてそこで家を作るだろう。俺は世界の書にそう記した。もう一人の俺のために。
世界が絵本みたいだったらいいと思わない？その絵本はいいことだけがあって、誰も傷つかないの。そしてあなたはいつもそばにいてくれて、私はずっとあなたを愛して、雨の降る日は歌を歌うの、あなたが悲しまないように、雨を忘れられるように。